終電とユーザーネームに登録した児童、生徒、学生のログイン用 QR コードを発行する手順を説明します。鉛筆のイラストのエディットグループアイコンをクリックします。アクセスコントロールが表示されるまで下にスクロールします。プリントスチューデントリストをクリックします。登録されている全員分の QR コードが発行され、印刷する準備ができました。個別に QR コードを印刷したい場合は、リスト内の印刷対象のプリントリンクをクリックします。印刷できるのは、個別か全員かで、複数人を選択して印刷することはできません。